あのぜひ成田大臣の、 あの絵描く人が見てたらですね、あの成田大臣の夏休みの話がすごいいいから、それを絵にしてほしいって思います。4コマ漫画にしてほしいなって。本当になんかめっちゃいい話なんですよ。なんか成田大臣よかったね、お友達できてみたいな。わかりました、発注を受けました。あ、本当ですか。なんでね、僕だとね4コマ漫画っていうか漫画家ではないんで、演出監督の絵コンテマンなんで、じゃあアニメが描けない。そう、まあ絵コンテ撮ですね。絵コンテ撮でチャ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 っと、それに、モモ部長が来た時に、声を入れてもらいましょうかね。あー、もうぜひ、もうじゃあ二次創作でアニメ作りましょう。そうですね、せっかくだからね。あ、これか、これが俺がコンテ書くやつね。そうですコンテ書いてほしいやつです。トレーナーは一生懸命浜辺を駆け回り、見つけた練習相手を呼んできたと。そしたらナイス姉ちゃんと待ちかねタンホイザがスイカ割りをするんですよ。で、ライスシャワーとハルウララはタイヤ引きをするんですよ。ライスいっぱい持ってきたから。で、ここで選択肢がそのナイスネイチャーとタンホイザとスイカ割りか、ライスシャワーとハルウララとタイヤ引きかに分かれるんですけど、この選択肢の一つに爆心王と爆心っていうのが欲しい。爆心です、爆心って言って、成田大臣がはぁ暑苦しいって言って、でもなんかそれを無視して爆心暑苦しいですか、仰いであげましょうみたいな、院長ですから仰いであげましょうみたいな話が欲しい。はい、おっぱい、 いいプロップありがとうございます。って思ってます。もしも成田大臣との 夏合宿2年目のイベントに桜爆心王がいたらっていう。っていうのが欲しいなって。もしくはゴリスと一緒に探検みたいな。はいはい、行くぞ成田大臣って言って、あのゴルシがいつも入れてるあの袋に成田大臣をガッと入れて運んで連れていくっていう。なんかそれ欲しいなって思います。